娘決定なくてどうしよう。あ、でも小さいことでも結構。でも優しくされたいだけのことだから。すぐかっこいいと思っちゃうし、一緒にご飯食べて楽しかったらすぐ素敵と思っちゃうし。今までに金平君に1時間以上会ったので、ときめきの瞬間は何かありました？仕事や。仕事を外れたところ